おはようございます。はい、おはよう。こないだ見たマリオの映画、調子いいみたいですね。そうね、なんかすごいことになってるわね。でですね。はいはい。あれみたいにゲームが元ネタの映画で何かないですか？なるほど、そうきたか。そうきました。そうね。これとか。え、いやこれってスペースパンジャンドラムとか、いろいろネタにされてるのは見たことありますけど、ゲームが元ネタなんですか？まあゲームといってもボードゲームだけど。はい。詳しくは回線ゲームとかレーダー作戦ゲームでググってもらうとわかるけど、要は列に番号とかをつけたマス目を用意して、そこに自分の船を好きに配置すると、おう。で、プレイヤー同士互いのマス目が見えない状態で、例えば相手が Wii の3攻撃みたいに宣言、それで自分のマス目のその場所に船を置いていたら、命中ってなるわけ。ああ、なんとなくわかりました。で、それで映画になるんですか？なっちゃうんだな、これが。そんなバカな。あらすじ言っとく。よし、かかってこい。舞台は現代の地球。外宇宙に地球型の惑星が発見されたので、交信用電波をハワイからドビューって送信してみる。ドビューですか？どうとしか表現しようがない感じ。なんじゃそら。それはさておき。あ、はい。主人公アレックスくん登場。彼は少々やんちゃな青年。おう。どれくらいやんちゃかというと、バーでヒロインをナンパするんだけど、彼女にチキンブリトーが食べたいと言われて、よし任せろと閉店したお店に忍び込んじゃうくらいなやんちゃっぷり。いやそれ泥棒じゃ。一応レジに代金を置いてったからセーフ。完全アウトです。でも酔っ払ってたからあちこち壊しちゃって、おまわりさんに現行犯逮捕。あちゃー。で、海軍士官の兄にガチギレ説教されて海軍に入れられる。ふむふむ。そして数年後、大尉となって駆逐艦に乗務するアレックスくん。ハワイ沖で行われた世界各国が参加する演習に参加。ちょ、通年で大尉って何があった？そこでも日本の自衛官永田と喧嘩したりと、相変わらずのやんちゃっぷり。成長してない。そんな中、突如宇宙からハワイのオアフ島近海に謎の物体が落下。謎の物体ってエイリアンですよね？いやまあそうだけどさ。で、演習艦隊からアレックス君の乗った駆逐艦と、お兄さんが艦長を務める駆逐艦、それと永田が艦長を務める護衛艦の3隻が調査に向かう。それでそれで？落下地点に怪しい巨大物体が海中から突き出てたので、ボートで調査に向かうアレックス君。すると突然そこから巨大シールドが展開。オアフ島と物体の近くにいた3隻はその中に閉じ込められてしまう。それと同時にエイリアンの戦闘艦が海中から出現。出たー。つまりその3隻で力を合わせて戦うわけですね。と思うじゃん。はい、いただきました。エイリアンの攻撃でお兄さんの船は爆発資産で乗員全滅。永田の護衛艦も撃沈。アレックス君の上艦も勝破する。ちょ、いきなり戦力3分の1。しかもアレックス君が船に戻ると艦長以下上級士官が全滅してるから、階級的に彼が艦長ってことに。うわぁ。最初お兄さんの復讐をしようとするんだけど、思い直して海に投げ出された永田たちを救出して一時撤退するアレックス君。とはいえ演習艦隊とは合流できないんですよね。そうそう、艦隊はシールドの外に締め出されちゃったからね。こうしてアレックス君は永田と協力して残された戦力で戦うことになるってお話。なるほど。でもゲームの要素が見当たらないんですが。あるんだな、それが。ほう。体勢を立て直してエイリアンに攻撃しようとするアレックス君たち。でもレーダーを使うと相手に捕捉される。ふむふむ。そこで永田のアイディアで津波警戒用のブイを使うことに。はい。島の周りに潮位を常に観測してるブイが網の目に配置されてるのよ。それを使えば敵の戦闘艦の位置がわかるはずと。よくわからないんですが。なぜなら敵の戦闘艦はスクリューとかの推進装置じゃなくて、水泳のバタフライみたいにバッシャンバッシャン跳ねながら移動してるのよ。だから移動のたびに波が発生すると。なんでそんな方法を？そんなわけで V の座標を見ながら相手の位置を予測してミサイルを叩き込む。まさに回線ゲームのような展開に。ってわけ。なんか無理やりな感じもしなくはないですが。まあ確かにこの映画最大の見せ場は退役した戦艦とおじいちゃんたちがエイリアンと戦うってとこだから。いやちょっとわからないんですが。見ればわかる。じゃあゆかりさん的には？私は大好き。出たー。まあアメリカでは大こけしたし、ゴールデンラズベリー賞にもノミネートされまくったけどね。確かにツッコミどころ満載だしわかるんだけど。はあ、どんな細けえことはいいんだよ。ピンチに陥った主人公たちを助けるべくスローモーションで歩いてくるおじいちゃんたち。これ見るだけで十分価値あり。おう。あ、ちなみにこのおじいちゃんたちは本物の退役軍人さんね。だから渋みが違う。あ、はい。じゃあ今からうちで上映会しようか。チキンブリトーを食べながら。了解です。